こんにちは、ミラロンです。今22度ですが、結構歩くと暑いです。今日は、潜在意識と仲良くする方法をお話ししたいと思います。この間から爆弾って言ってますが、もう爆弾っていう言葉はあんまり良くないので、使いません。で、パクちゃんっていう名前で自分の潜在意識に問いかけます。すごい人が出たり入ったりしてるので、ちょっとこの辺で綺麗ですね。自分の心や頭、体と仲良くする方法は、楽しい言葉やポジティブな言葉を使うと、体も頭も自然に明るくなって日々楽しいと思います。それで私は自分の前に言った爆弾という言葉を絶対もうこれから使わないようにして、パクちゃん、全てパクちゃんですね。パクちゃん今までありがとうとか、ちょっと最初は照れくさいのですが、慣れてくるともうなんか自然に口ずさむことができるようになってきます。そうですね、絶対に自分を大事に、しないと人にも親切にできないですよね。じゃあ私のパクちゃんは今きっといい調子だと思います。今日はとてもそんなのが生きてきたのか、とてもいい感じで、外に出ることができました。今22度なんですが、人出は緊急事態が解除されてるので、もうめちゃ多いですね。だからちょっと人がいないところで撮るのが、撮る工夫をしています。それで、絶対に他人様に言っちゃいけない言葉とかっていうのをこの間看護の名言とかっていうFacebook からのサイトで私言ってたわっていうのが結構あって、今日忙しいとか、忙しいから後でとかって大人は子供に向かって言いますよね。これ忙しいっていうことは絶対言っちゃいけない言葉。それから疲れたもダメですね。私もいっぱいこうやることが好きなので、いっぱいやっちゃって疲れたなんて自分にも言うし他人にも言うかもしれないので、それ良くないですね。その2つは気をつけていきたいと思います。それでもう一つ、いろんなサイト見ると面白いんですけど、斉藤ひとりさんの言霊っていう YouTube や本なんか見ると具体的に上手にいっぱい書いてあります。幸せだなとかもう寝る前に言うとか、そういう言葉で、体の中も頭も作られていくので、できるだけ機会があればそういうのを見てください。たくさん人が来るな。ちょっと動けないな。ということで今日は自分の中の
潜在意識と仲良くなって自分を平和にすれば全て気がつくとうまくいってる、そんなようなことをお話しして終わりにしたいと思います。ではバイバイ。